SL 山口号の運転再開45周年記念ヘッドマークをつけた運転を3台のカメラから同時に撮影しました。場所は長門橋の鉄橋です。運転再開45周年記念ヘッドマークをつけた SL 山口号。関東、関西及び九州から多くの鉄道ファンが撮影に訪れていました。45周年記念ヘッドマークをつけた SL 山口号を静止画連写撮影。45周年記念ヘッドマークのデザインはシックで品があります。黄色く実った稲穂と SL 山口号、山口線ならではの風景です。45周年記念ヘッドマークをつけた SL 山口号の長門橋走行を3台のカメラで同時に撮影しました。次回も乞うご期待。ご視聴をありがとうございました。よろしければ、いいねとチャンネル登録をよろしくお願いいたします。